発声を使った嚥下体操をご紹介いたします。まず、唇を閉じる動きです。私の言葉を繰り返してください。では、いきます。パッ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 パ。はい。パッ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 パ。パッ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 パ。はい。パッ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 パ。はい、結構です。次に、舌の前の部分を動かします。たったたったた。はい。たたたたた。たたたたた。はい。たたたたた。はい、結構です。次に、舌の後ろの部分を動かします。か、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 か。はい。か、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 か。か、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 か。はい。か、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 か。はい、結構です。次に、舌の先を動かします。ら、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 ら。はい。ら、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 ら。ら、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 ら。はい。ら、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 ら。はい、結構です。では続けて、パタカラと3回声を出します。パタカラ。はい。パタカラ。パタカラ。はい。パタカラ。パタカラ。はい。パタカラ。はい、結構です。では次に、パンダの宝物と3回声を出します。パンダの宝物。はい。パンダの宝物。パンダの宝物。はい。パンダの宝物。パンダの宝物。はい。パンダの宝物。はい、結構です。